はい、どうもコンジャパンは日本代表ジャパンです。お願いします。はい、ということで本日もやっていきたいと思いますけども、今回はですね9月29日に登場しました、先々週のリーグ戦から登場しております週刊 FP 紹介していきたいと思いますけども、いやさすがに来ましたね、スパサブソン・フンミンということで、まあソン含めグリーリッシュであったりカルバハル、まあデウルフェル、そしてジャカ、バルセロナからはアレックス・バルデが登場するというようなガチャになっております。そして日本人選手、南野選手来るかなと思いましたが、今回はラレアールから久保選手、登場したということになっておりますので、しっかり紹介していきたいと思います。ということでまずはソンから見ていきましょう。どうぞ。ということでまずソン・フンミンですね。まずスキル面で見たときにマリーシャーが亡くなってスーパーサブということになっておりますので、まあ今回のソン・フンミンはね当たりの選手の一人かなと思っておりますけども、能力値的に見ると得点能力が爆上がりというわけではないですね。まあここをハットトリックしていますので、プラス1プラス1というよりかはしっかり90台に乗せてほしかったなというところなんですけども、まああとはですね、個人的に気になるのが、まあボディコンがマイナスというところであったり、あまあパス系はね高くなっておりますけども、瞬発力がマイナスというところでですかね。まあただ今回スーパーサブの選手ということになりますので、後半から出したら間違いなく今回のソン・フンミンが強いのかなとは思います。ということで、前回のソン・フンミンとの比較見ていきたいと思いますけども、こちらマイナスが目立つという結果になっています。ですので、まあ、前半から出すなら間違いなく前回の方を使っていただければと思いますけども、まあ、今回はやはりスーパーサブの選手ですので、ぜひ、ね、後半から出して、能力値のバフかけていただければと思います。ということで続きましての比較も、まあご覧の通りという結果になっていますね。マイナスが目立つということになりますけども、決定力がプラス2というところであったり、まあやはり今回はスパサブの選手ですので、ぜひ今回使っていただければと思います。続きましてマンチェスターシティグリーリッシュ見ていきましょう。グリーリッシュに関してはドリブル能力、パス系、そしてオフェンスセンスがしっかり強化という結果になっていますかね。でスピード瞬発もプラスというところであったり、フィジコンに関してもめちゃくちゃ高くなっているという結果です。でスキル面で見るとダブルタッチ、今回ドロップ、ワンパー、まあここら辺のスキルかなり有能なんですが、今回キャプテンシーがなくなってワンシューが追加ということで、ここのスキル追加ありがたいですね。ですのでまあやはり今回のトレンドのグリーリッシュに乗り換えていただければと思います。続きましてレアルマドリーからカルバハル見ていきましょう。カルバハルに関しては今回ドリブル能力、パス系強化で、あとはディフェンス能力で見た時にもボールダッシュプラス3という結果になっています。で瞬発力もプラス3というところで、まあ、サイドバックラテラルの選手ですのでありがたいですね。でスキル面で見るとピンポイントクロス、スライディングタックル、アクロバティッククリア等の有能なスキルもともと持っているんですが、今回インターセプトが追加ということで、ここもかなり評価できる点なんじゃないでしょうか。続きまして、ウディネーゼの方からはデウロフェを見ていきましょう。デウロフェに関しては強力な能力になっているんじゃないかなと個人的には思います。まあバランスが取れているなというところで、まあセンターフォワードとして決定力はもう少し欲しいなというところなんですが、まあウィングでのね起用もできますし、ドリブル能力、パス系もしっかり強化という結果になっています。瞬発力に関しても90台ということで、ここもかなり評価できる部分なんじゃないかなと思いますけども、まあやはりスキルにスーパーサブを持っている点ですね。ダブルタッチであったり根幹も持っていますので、かなり強い選手ではあるのかなと思いますが、フォワードとの選手としてはまあファンタジーシュートを持っておいて欲しかったなというところですかね。続きましてアーセナルからジャカ見ていきましょう。アーセナルはですねサリバが来るかなと思っておりましたが、今回はジャカということになっています。ジャカは初 FP ですね。スキル面で見るとミドル、ライジング、コンカ、そしてまあここら辺も有能なんですけど、今回ピンポイントクロスが追加という結果になりました。ジャカに関してはドリブル能力、パス系かなり高いなというところ、プラスアグレッシブさはマイナスなんですが、ディフェンス能力はほぼほぼプラスというところがかなり評価できる点なんじゃないかなと思いますが、まあ何よりスピード瞬発がかなり低いというところが個人的なネックなのかなと思いますね。続きましてゴールキーパーアレックス・メレットを見ていきましょう。メレットに関してはどうですかね、 GK 能力のところ見ていこうかなと思いますけども、キャッチングがマイナス2なんですが、 GK センス、コラプシング、ディフレクティングがしっかり強化という結果になっていますので、まあ、ぜひ今回のナポリに関してはメレットを使っていただければと思います。まあどうですかね、今週に関しては個人的にはゴールキーパーで言うとドンナルンマであったり、あとはシレッセンとかそこら辺の選手来るんじゃないかなとは思っていましたが、今回はナポリからメレットということになっております。そして個人的にはサプライズでしたね、ラレアルから久保選手ということで、まあ、モナコから南野選手来るんじゃないかなという予想をしていましたが、ラレアル、レアルソシエダから久保選手が登場したということになります。この久保選手に関してはオフェンスセンスプラス6、決定力プラス7、ここら辺の得点能力しっかり強化という結果になっています。でスピード瞬発もプラス4ずつですし、ドリブル能力であったりディフェンス能力がしっかり強化というところですかね。でスキル面に見た時にダブルタッチであったりワンパス、スルーパス、まあ、根幹であったり有能なスキル多いんですが、今回チェイシングが追加という
という結果になっております。ですのでスキルは10個すべて持っている週刊フィポッド W が登場という結果ですね。ということで久保選手、まずはラレアルのクラブセレクションとの比較見ていきたいと思いますけども、まあ能力値基本的にプラスという結果になっていますので、ぜひ今回の久保選手に乗り換えていただければというところですね。続きまして RZ デビト見ていきましょう。デビトに関しては、まあ、セントラルミッドフィルダーというところでドリブル能力、あとはパス系、ここら辺の強化というところはあんまりないんですけども、ディフェンス能力はしっかりプラスというところですかね。まあ2列目の選手の中ではディフェンス能力しっかり強化された方なんじゃないかなとは思いますが、スキル有能ですね。ヘッダーであったりワンシューワンパスルーパス、中盤の選手としてワンシューワンパスルーパス持ってるのはかなり評価できる部分なんじゃないかなと思いますし、チェイシングとアクロバティッククリアが追加ということで、まあ2列目の選手なからですね、しっかり守備的なスキルも追加されたということになっております。はい、続きましてはモンツァからアルマンド・イッツォ見ていきましょう。イッツォに関してはディフェンスの能力ですね、センターバックですのでそこ見ていこうかなと思いますが、基本的にプラマイゼロということになりました。守備意識がマイナス3というところなんですけど、まあ、スピード瞬発であったり空中性の能力者プラスということになっていますので、個人的には今回のイッツォでいいんじゃないかなとは思います。でスキル面で見たときにマンマーク、インターセプト、エアバトル、アクロバティックプレイヤー、まあ有能なスキルなんですが、ブロッカーとスライディングタックルが今回は追加ということになっております。そして続きましてセントラルミッドフィルダースカルビーニ見ていきましょう。スカルビーニに関してはもともと本適性はセンターバックということで、ディフェンス能力をね通常上げているんですが、それでも今回の方が高いという結果になっています。まあ特に中盤の選手という本適性変わっておりますので、ドリブル能力パス系に関しては今回の方が圧倒的に高いという結果なんですけども、ディフェンス能力もプラスということになっていますので、まあ今回のスカルビーニに関してはかなり超絶強化と見ていいんじゃないかなとは思いますが、ただまあスキル面で見た時にミドルシュートとエアバトルしかありませんので、まあガチスカ隊で使える選手ではないのかなという印象ですね。そしてラストはですね、バルセロナからアレックス・バルデ見ていきましょう。2アシストの大活躍でしたね。バルデに関してはディフェンス能力はマイナスということになっておりますが、スピード瞬発プラスというところであったり、どうですかね、パス系に関してもプラス4ずつということです。でラテラルですので、ダブルタッチであったりエッジターン、軸足当て、足裏コントロール、やはり、足元系のスキル多いですね。ここにワンパが追加されたということで、まあ個人的にはまあサイドバックラテラルとして使うのであれば、ピンポイントプレスは持っておいてほしかったなというところですかね。はい、ということで本日はですね、9月29日登場の週刊 FP 紹介していきましたけども、いかがでしたでしょうか。なんかね、マドリーもバルセロナもまあ同じタイミングでいつも FP が出ているような気もしておりますけども、まあ間違いなく今回の大当たりはソン・フンミンになってくるんじゃないかなと思いますので、ぜひスパサブソン獲得していただければと思います。まああとは個人的には久保選手に関してはね、なかなかポッド W で登場する機会もないと思いますので、ぜひ獲得していただければと思います。はい、ということで本日はこれに終了していきたいと思います。最後にチャンネル登録、高評価ぜひよろしくお願いします。ではまた次の動画もぜひご覧ください。では。